は初埼玉遠征、ちょっと全然わかんないけどやってってみようかな。浅いのかな、もう全然わかんないわ、青春とかも。さあ一発目、20メタニウムにアドレナの 6.m で、ルアーはバーズベイター。全然さっぱりわかんない、さっぱりわかんない。あ、ほんといるじゃん。青子がすごいな、タコタコみたいになってるけど。
そう、このエッジだよな多分。このエッジ周りについてないのかな。おっ、よっしゃよっしゃ。ぐさぐさしまってたんじゃねえ。よっしゃ。いいかー、エッジのところ飛びだ。マジだね。よっしゃ。いやー、でかいでかい。やったやった、でかい。いやー、やった、埼玉来たかい。やった。うわー、がっつりやった。いい魚。40ありそうだな。いい魚、超いい魚。うわー、ごかっつり。